4人で4人か適当に、いや本当はあれですよ、雑談でいいですから、ちょっと一人ずつお互い、あ、そうですね、名刺交換もしながら、まあ一人簡単に1、2分ぐらいでですね、ちょっと行ってみてください。自己紹介も兼ねて。実際にそこのプールで作ってませんか？おしゃれかな。皆さんびっくりしてくれはる。皆さん誰が西村さん。こ
絶対もうこれだ。ちょっとそれが会社のホルモン実は節税効果はある。だから僕は節税を主張しないつもりでしょ。それがしないお客さん、そんなの意味ない。安心経営、そんなことでさっき先生言われたら10年やったらね、レクサス買うたり、ロレックス買うたり、これ先生なんか経費に落とす方法もないんですかいう、そんなくだらんことを教えてほしい客層は僕は持たない。おお、なるほどなるほど、いいですね。それやったら必ず先生教えてるつもりない。ああ、やっぱそうですか。僕もこれはもう大事。素晴らしい。セミナーでレクサス買うた会社、大社のこうなります。会社っていうはい、全員も発言されました。まだ発言されてない人はぜひあと数分で。交代でお話しください。ちょっとあと1分で、あと1分ぐらいで終わらせてください。あと1分ぐらいで。発言ない人ぜひお願いします。まあ言うたら今おっしゃってるように、あんまり歌うの言わんと、頼むわよ、電話とかファックスで入ってきて、現場見といてやれ、鍵どこに置いてるから、で、なんかいろいろ考えながら、みんな、まあ、A や B や C や、こんなもう B ちょっと負けてみたいな、早い。多分ね、好きやからね、もう早いで、いろんなこと考えて、もうかな、言わはるから、3つぐらいある作ろうかとか、そうそうそう、定額に本当に大変なお互い金額みたいにしてしまうことがあるんですけど、それはこう、障害にいただいて。
お互いあれ出したということで、はい、お願いします。